最近ね、この吉の企画続いてるやんって思ってくださってる方もいますかね。ちゃんと皆さん見てくれてますか。結構企画を考えてるんですけど、まあここ最近今日も撮影するときに何撮ろうかなっていろいろ考えてたんですよ。そうですね。で、思い浮かびました。一度僕たち、僕がやったことあるんですよ、一方的にね。はい、あの一度このちゃんにボイスメモだけで録音して電話をかけてみるっていうのを一回やったことあるんですけど、なんと今日はそれを自分たちの家族にやっていきたいと思います。まさか YouTube に家族を巻き込んじゃうというね。いや、巻き込んじゃう。はい、ちょっとだから家族やからこそリアルな反応を見れると思うし。そうですね。絶対分からんやん、 YouTube やられるなんか。うん、分からん。だからちょっとやってみようと思うので、皆さん今日はちょっと見ていってほしいなと思います。それでは家族に録音だけで電話してみた企画スタート。ボイスメモで録音するところからやっていこうと思うので、さっきコノちゃんの家族から行こうと思うので、ちょっとコノちゃんに録音しに行ってもらいましょうか。ここで、ね、はい、いいんじゃない。もうえだってここで普通に電話しててもさ、うん、響いてるわけやな。いいや、やってみよう。行く、はい、じゃあ録音していきます。これはどうする、何個だけとか決めとくか、もう別に言いそうなことをとりあえず取っていくわ。どっちの方がいいんやろうな。10個どうすんの。あ、決めて。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。内容もちゃんとしなあかんからな。うん。まずじゃあ、もしもしから。はい、これ、音大事だよね。うん。もしもし。それで止めるの。ほんまやん。一回取り。切れんの。無理や。切れよ。切り取りなんかできんやん。もしもし。あ、いいですね。聞いてみますか。あの、あれしといてよ。せんの。文字のやつ。もしもし。あ、いいや、いいや、いいや。いつもの私です、うん、これが。はい。完了。あ、いいですね。これやな。うん。ま、何って来ると思うから。今どことか。でも10個やで。今何してるかする。そうなんや。うん、で終わるやん。で終わるやん。か、そうにゃん。あ、てか今日やってたから。うん、あ、今日授業お疲れ様。今日授業お疲れ様。こんなんさ、キモすぎやろ、急に言われたら。でも嬉しいかもしれないね。今日授業お疲れ様。バイバイ。いいですね、順調ですよ、皆さん。オッケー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 。いいやん。え、これさっき一緒に撮っちゃった方がいいかな。せやな。でもこんなどれやろうってなるかな。もしもーし。何してる？とりあえず。今何してるん？今何？で。でも笑っちゃいそうやな、こっちで、普通に。そうなんや。何言う？いつもありがとう。急に？うん。いや、ふと思ったけど、お母さんに会ってすごいなって思うとか言ってみる。僕のお姉ちゃん、最近赤ちゃんが生まれたので、そのことを言ってみます。で、これどうするの？こんなんでさ、そうやろみたいな。もうそうやろって言ったら、うんって言うしかない。まあ、すごい可愛いやんなって言って、秘訣はとか聞いてるね。意識してること、え、自分のこと可愛いと思うとかしてる。自分ではどう思ってるんとか。ほんなら両方聞けるやん。ママになってすごいなって言ってさ、なあ、そうなんやで、俺も、あ、そうやな、でしょ。かわいい。ということで、あ、そういうこと、一度全部取れたので、まずコロちゃんの方からね、早速ちょっと電話をかけていきたいなと思います。はい、まあ出るかちょっと分かんないところからまずあるのでね。 OK、 じゃあ行きたいと思います。じゃあ僕はもう静かにします。こっちの方がいいかな。
かけたいと思う。間違えたかんてこれでない。じゃあかけます。はい、こっちをスピーカーにしたいよな。はい、もしもし。ん、今何してる？別に何も、今から化粧する。そうなんや、うん、ちょっと話したいなと思って。え、ちょっと話したいなと思って。どういうこと？ごめんな。今日授業お疲れ様。だるい。かしこ。だるいやって。気づいたんかな。絶対そうやば。だって無言になったで途中。うん、だってな。来るときにさ。来るときに。来るときに、うん、学校の先生がさ、うん、電車に乗ってる中学校の時に、うんうん、でその前にリノの友達持ってん、うん、で LINE してんか、うん、だから気づいてるわ撮影に行くっていうことを最悪じゃあもう最後ネタバレしの電話だけしといたらいいよ。いや、いいセーフしません。めっちゃおもろいお姉ちゃんの聞き方はい、めっちゃ日常的なピーピーとレンジやレンジ。ということでコロちゃんのターンはだるいでした。はい、切られるという結末だったので次は後で謝ってスタバを送りたいと思います、はい、ぜひお願いします。ということで次僕が僕のお姉ちゃんにかけていきたいなと思うので、はい、やっていきましょう。はい、ということで次は僕のお姉ちゃんにちょっとかけていきたいと思います。いやでもありえねんな、だるいっていうか普通に切られる説全然ありえる。じゃあ兄弟ですからね、うん、いきますよ。あとは賢いな。あ、オッケーオッケー。もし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 。あ、いいやいいやいいや。じゃあいきます。何？もしもし。はい、今何してるん？何もしてない。ランちゃんお昼寝見てる。へえー、そうなんだ、うん、いやずっと思ったけどなんか最近お母さんなんてほんますごいなって思うで。しょ、ジュンなんて可愛いやんな、ほんま。うん、可愛い、めっちゃめっちゃ可愛い。え、自分ではどう思ってるの？うん、自分でも可愛いと思うよ、そら。顔でやってても、人生。人生は顔。なんて？そうなんや。うん、そうやで。知らんかったん？もう電話切っていい？え？なんて？もう電話切っていい？いや、お前がかけてきたんやろ。早く、タコパするから早くして。もう疲れたから。え、こっちのセリフやねんけど。何の電話なんてあれほんで。協力してくれてありがとう。あ、どうも。どうも。え、バイバイ。予想通りすぎてすごいな。顔で人生顔で言ってもほんまに。あ、顔ほんまに。はい、ということで人生顔です。僕のお姉ちゃんにはあの、コロちゃんの最後のバイバイであの声ちょっと高くなってるのめっちゃあ、バイバイ。思った、ちょっと女の子になってあかん、これ絶対おもろいやん。早く見たわ。はい、ということで、あの、終わりました。ということで、協力してくださったお姉ちゃん方、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。
ました、はい、ということでね、皆さん面白かったなと思う方はグッドボタンとチャンネル登録とコメントお願いします。以上、次回の動画もお楽しみに。以上、このキツでした。人生顔好きってなんだろう。